はい、こんにちは。まえチャンネル前原です。はい、今日はこちらですね。ロジカスジ、もう見えちゃってるけど、こちらです。手裏剣合体デラックスライオン覇王です。はい、発売されましたね、デラックスライオン覇王でございます。覇王、ちょっとね、すごくでかくてびっくりしちゃったんだけど、ライオン覇王城からライオン覇王に変ちゃってやつ。そうだね、こちらは、ライオン覇王城ってお城だったんだね、知らなかった。ライオン覇王城から、ライオン覇王のロボモードに2モード変形ですね、しますね。はい、あと超絶の赤忍者もついております、これこれ、超絶赤忍者。そう、これね、お供人手裏剣覇王、これもついてますね。はい、とにかくでかくて重いです。持って帰ってくるの大変だった、買ったおもちゃ屋さんの、ね、袋じゃ入んねって言われたパパ、だからこれ手で持って帰ってきました。すっごい大変そうだったよでは開けていきましょうか。はい、はい、ここに赤忍者超絶がプリントされておりますね。よし、じゃあ、はい、大丈夫かな。はい、こちらですね。でかい、去年のハイパー列車ターミナルよりも全然でかいね。そうだね、参ったなこりゃ。じゃあちょっと他のパーツも出して組み立てていきましょう。はい、ではまずこちらからやってみましょうか。お供人手裏剣覇王ですね。では絶縁シート取ってみてもらえますか。はい、はい、で鳴らしてみてください。お供人手裏剣、はい、これだけかな。おお、いいねこの音。お供人手裏剣、そしてこちらが赤忍者超絶だね、結構ねよくできてるね、このような感じで足が曲がるようになってますね。座れるようになってるね、よくできてる、はい、じゃあ忍者一万刀を使ってライオン覇王城を呼び出してください。はい、はい、お願いします。シートミコ招待中、でかいすごいでかいね。でかっ、はい、ということでこちらがライオン覇王ジョーだね、はい、すごいでかいです。すごい白っていう感じがちょっとする、この辺を見るとね、で、赤忍者超絶がここに乗りますね、ここに乗ってます、ここね、ここちっちゃっ、ちっちゃいね、相当でかいっすよこれ、今までのデラックスガンの中で一番でかい、よくできてるなと思ったのがお顔の上とかね、こういうところ金メッキパーツなんだね、だからすごいねゴージャス感がある、この辺もゴールだしね、すごいよくできてると思うよ、さっきの手裏剣はここにつくようになってますね、はい、このね前足後ろ足には両方ね車輪がついてるので、このままこんな感じで転がして遊ぶことができるね、車輪がいっぱいついてるから割とスムーズに動きます。ガレガレの音がうるさいね。そうだね、ちょっとうるさいね。この辺に一応ですね大砲がついてるね、うん、ではライオン覇王に変形させましょうか、はい、まずはこの赤忍者超絶を外しまして、尻尾も取ってください、はい、すごい簡単だね。このまま立てる、こう立てるだけです、立てたらまずお手手を下げます。ガリャン、はい、チュー、そう、手裏剣外してこのライオンの顔を取り外して、こっちにそうで、顎が下げられます、こんな感じね、うん、ここに赤忍者超絶が登場しますね、はい、こんな風にしてこっからカチャって、はい、こんな感じで登場しましたね、顔は見えなくていいみたい、はい、そしたら両手に手裏剣型の武器をはめましょう、はい、こんな感じ、反対側にも、はい、そして最後に手裏剣をセットだ。どんな音が鳴るのか楽しみ。ライオン覇王、ライオン覇王、おお、ちゃんとテレビ通りの音鳴ったよ。そうだね、ライオン覇王だったね、うん、はい、こんな感じですね、ね、分かってると思いますけどもかっこ悪いっす。いや、かっこ悪いというかかっこいい、見た目はかっこいいんだけど波動が非常に少ないです。この手しか動かないね、ここだけ
こうなったり、こうなったり、こうなったり、こうなったりするだけ。そう、両腕だけです。あと一応腰も動くけど、これあんま意味ないね。うん、足は全く動かないですね。無可動。無可動でございます。はい。ハイパー列車帝王みたいな、ああいう感じだよね。でこれに手裏剣人とバイソンキングをなんか合体させて超絶なローができるみたいだね、うん、まだテレビでは出てきてないけどね、箱に書いてありましたね、はい、ライオンハウの背中はこのような感じになってます、うん、結構スカスカだね、はい、どういうことかわかるかな、うん、ここになんか乗っかるってことだよね、はい、まあ、ここまでにしましょう。超絶合体でね、はい、ということで今回は手裏剣合体デラックスライオンハウでした。